一人3回針を押してなんでよ。風船をやだそれ。割らずに終われたら、何それ、割らずに終われたら、よく響きにあるやつだ。どういうことこれ、やったことないんだけど。押すのそれ何回やればいいの？一人3 3回。回もやんの？だってもうだいぶいい形になってるよ。いやこれさ、もう入ってるよ。割れるだろ。割れないわけがないだろ。ねえ、私の2個あげる。ちょっとさっきのさ、破壊力見せてやれよこれで。はい、押さえといてやる。ほらじゃあ1個だけね。うん。どういうこと？怖い。何？入った？オッケー。いや。何？どこまで行けばいいの？勝ちっていうの？はい、遠いわ。これで OK。はいはい次。右手で押してね。入ったいや。はい大丈も夫？大丈夫？いいよ、あげる。ねえ、割れるでしょ。知ってるよ。知ってるよ。おーいしょ、大丈夫？大丈夫？はい、ありちゃんラスト。ありちゃんのラスト。もう無理だよ。もうパンパンじゃん。もう。ついてる？もはや自分じゃ分からん。ついてない。あ、はよはよ。早くもっと押さえて。はよせいや。早く。あ、いたよね。いたよね。いた？じゃあ、ありちゃん押さえといて。やだ。押さえといて。右手で押さえといて。カメラの前に行くなよ。絶対押さえらんない。無理だよ。早く。いくよ、いくよ。せーの。やだ。はい。これやばいやばい。こっちの膨らみやばい。早く返す。いらない。せーの。やだー、バカじゃないの。せーの。あれ？全然いける。おい。お、全然いける。はい。怖いからいいや。よし。あ、オッケー。心も乱れるも何もさ、スリープモードだからもう。もうさ、ついた？ついた。